カメラの方、ちょっとですね、最近、バラすだけ多かったので、今回は少しですね、一生懸命やろうと、思いまして、これにちょっと挑戦してみようかなと、思います。コンタックスじゃなくて、キエフ。多分ですね、2A っていう方だと思うんですけど、ちょっとよく調べが、シンクロがあるっていうのと、まあ、露出系は載ってないのと、で、なんだっけな、改良点。あ、巻き戻しがクランクになってるのは新しいやつなので、っていうようなところから、まあ、型番を類推するということなんですが、まあ、いずれにせよですね、まあ、戦前のコンタックス、第二大戦を挟んでですね、東西ドイツに、米ソがこう分けてしまったところに、ツァイスがですね、こうまたがってましたから、まあ、あのイエナの技術者が、ソ連に連れてかれちゃってですね、あの、まあ、イエナとキエフで、こうどういうふうに分担したとか、なんかいろんな説があったり、最近よくもう、あんまり分かんなくなってきちゃってみたいなんですけど、まあその辺はネットにいろいろですね、出てるようなので、まあ、いずれにせよ、その、コンタックスを、まあ、ほぼコピーした、カメラだろうというところがありまして、ちょっとですね、せっかくこう、ライカ、バルナックをって言ってですね、まあその、戦前にですね、そのライカとも まさにこう、東西両横綱みたいな感じでですね、君臨してましたコンタックス。まあそのですね、流れを組む、まあほぼ同じ。作りは全然こうメッキの質とかなんとかっていうのはもう、ソ連品質でですね、まあどうしようもないんですけども、まあ、基本的な構造はここでなんとなく見ていけるんじゃないのかななんて思ってですね、ジャンク品があったのをこうすかさず、手に取ってまいりました。ということで、まあ、コツコツですね、ちょっとバラしていければと、思います。基本的にはマイナスに、皮なんかペロンと剥がれちゃってるんですけど、まあ、そんなにこう、ガッチガッチくっついてる感じではないので、なんか、80年代まで、小改良だけで作られていたようなことが、ネットには書かれていましたが、だいたいマイナスネジでいけるのかな？ちょっと、まあ、上カバー取って、で、ニコン F みたいに、まあ、ニコン F みたいというか、S 型ニコンは、コンタックスを真似して、シャッター部分だけはライカを真似した。まあ、ね、今中国のことパクリだとか言ってますけども、当時は全部日本のカメラドイツを真似したと思うんですけど、斜めになってたんですけど、いいのかな？よくわかりませんが。これね、こういうラインも微妙に歪んでるとか、あるんですけども。まあ、ですから、こう、ニコンで言えば S 型ニコン。F っていうのは SP を、まあ、一眼レフにしたようなもんですから、こう、ガバッと外れる。こういうところは、コンタックスを真似した。とにかくこういうノブを外せばいいんですかね。で、まあ、ちなみにシャッターは動くようで、ね、こういう。あんまりよくわかんないんですけど、スロー、ライカの場合スローシャッターってのはスリットの幅だけが、広くなっていってですね、マック速自体はそんなに変わらない。もうなんかこう、スローになれば幕の速度も、遅くなるような感じも、するんですけども、ちょっとどういう原理なのか。で、こういう、まさに
本当にシャッターですね。あの、お店なんかで使っているシャッター。そのものの形なんですが、こういうところも、すごいですね。なんかこう。あまりネジを隠すっていうことはしない文化なのかな。お、バネが入ってんだ。シャッターのあれですかね。早速落下。バネが入って、ここにねシャッタースピードのメモリがあるんですけど、ここに合わせ、だからこう上げて、まず10分の1かね、こうなるんですが、なんか法則はね、一応あれかな、バルブにしてシャッターを、あれバルブになってないじゃん。切れちゃいますね、バルブ。まあいいや。とりあえずバルブに合わせて、ばらそうと。いう。これは。ちょっと今一つこのネジの、規格がよくわかんないですね。完全なマイナスなんだ。されてるのかな。油が結構滲んでますけど、これがあれかな、この夏、あのこのネジ緩んじゃってる。上カバーを止めてる。うお、ですかね。お、これはでも別に。上下するわけじゃないかな。この3箇所ですか。このすだれ式っていうかな、なんていうのか、このこのシャッターの原理見てみたいですよね。あれ全然、
ネジの溝のなんて言うんだろう。幅が一定してない。これは別に単なる。このグリスはなんとも厳しいですね。これは覚書きっちゅうか。逆ネジだったりなんかするとね、ここで一撃でお釈迦が大丈夫でした。そうすると これかな。全体的にはネジが緩いな。何？ほとんど飾りだけな。これ。これだけかいな。もう咲いてるのかな。全然関係ないじゃんこれ。巨大なネジが出現するんだよ。外すのかな。もう一個これバラけん。この皮剥がすのかな。お、こっちゃったなんか。あ、フィルムカウンター。結構細かいギアなんですね。こういうギアの精度っていうのはなんとなく。この距離計の部品はこの下にあるんだし、ね、ちょっとこの辺行ってみますかね。これね、パトローネ入れてこっちで、こっちもだからダブルマガジンっていう方式なんで、ちょっとこう、これを実際撮影してみようとなると、
それなりの準備が、ここの皮剥がしていくのかな。でもなんかここから取れそうなんですよね。ゆる。ネジは全然違う。ネジを締めた後、この艶消し黒をドバーって塗ったのかな。見にくいっすね。ここだけの長さが違う。ダメか。お。え、距離計が外れちゃう。お。関係ないのか今のネジ。ん？違うか。ああ、ここですね。こうなって。あ、ちょっとまたギアが外れた。まずい。この向きにやまって。そうですね、だからこのネジでこれは、あ、ファインダーは度が入ってないですね。多分ガラスが接着剤が塗ってあるけど、なんでなの。単にこれ何の意味あるんですかね、この接着剤。ああ、ここのモルトっていうか毛糸が、そうですね、こう毛糸がちょうどここに当たるから、この接着剤ってなんだろう。でもこれ明らかにこっち側の溝に接着されてると思いますけど、まあ、光線引きしないように。これ何、この画用紙。いわゆるラッシャー紙。やっぱこう、あ、すごい。だから、寄せん帳がこんなありますからね。プリズムがべーっと。この、あの、距離計なんですけど、あの、ヘリコイドと連動して、これニコンなんかも、全く同じ方式なんですが、この辺に、なんかあんのかな、変プリズムみたいな。
すんな、これ。これは、だから、ここ落とすのかな？距離計部分は、やっぱライカみたいにこの、ここがこうプレートになってて、上にこう、距離計部分が乗っかってる雰囲気があるんですけど、バルナックのあの、3A とかみんな、そうですよね、あの、軍艦部っていうのがピョコって、もう行ってみますか。まあでもこのキエフで練習しとってコンタックスでコンタックスって持ってないですけど、ここがこう剥がれてるってことはやっぱり前開けたんだろうな、誰かが。こっち側にもあるのかもしれないですけど、こっちの側も剥がさないとダメかな。さすがに長さ一緒か。ああ、これは短い。外さないとダメなのかな。どこまでヤーだとかの分かんないですかね、これね。あ、なんか窓が外れちゃった。ここネジがないでしょ。ああ、しまったな。ちょっと前後が分かんなくなっちゃった。これは、ここはでも、こう抜けないといけない。これはどうやって外すんだろう。ヘリコイド外さないと、もこういう風に外れるのかな。
理か。これヘリコイド外すってことは無限の調整が来る。ね、50ミリとかレンズにヘリコイドないですからね。ここボディのヘリコイドで。あれ、S 型ニコン前やった時どうなってたっけな。なんかほんと簡単に外れたような気がしたけど。ああ、でもヘリコイドはこの下のネジでさらに止まってるから、あれこれ、あ、なんかコツがあるのかな。いやー、それはちょっと違う。暇あっちゃうもんね。いきなり大ブレーキ。ちょっとこれは後回しにしましょう。90度のギアとか、まあそうか、これ取らなくても関係ないのかな。これなんか分かれんのかな。ちょっと、わ、長い。やっぱ全部貫通してんのか。これでシャッターが取れるのかな。これは、え、同じじゃねえかな。上が短くて下が長いんだ。あ、さっきのこれが当たっちゃって取っちゃうかな。
ちょっと MEK 流した方がいいかもしれないですね。接着剤がベッタベタなんで。取ってあげて、これ取れるのかな？なんな？なんでこの鋳物が取れないのか。おお、なんかこのね、リボンがよく切れるっていうのを聞いたことがありますけど。これも引っかかってるだけじゃないのかな。これ押されるうん別に関係ないかフィルム巻き戻すときにフリーになるやつですね。ああシャッターが見えてきてんのに。ユニフォームドスパーンとか抜けるのかな。おお、そうすると、ちょっと皮を全部剥がさないと、あれですかね。でもこっちは、関係なさそうだから、これも一緒に外れて出てくるのかな。いけた。ダメか。あと一息なんだけど。取れたはいいけど、はまんないか。で、こっちも抜けるもんな。やっぱりここがちょっと曲がっちゃったかな。金属が曲がってる気がする。
お、ちょっと、ああ、何がどうなってたんだ。いや、やっぱ何にもないよ。これは？あ、ここに。回っちゃいましたね、これね。カバー作ったらネジはめられないし、だからこの辺が枠なんですよね。でもこういうとこのなんかプツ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 とかってやってあるのってこうなんかドイツカメラっぽいな。ここになんか見えてるギアは何だ。それにしても、まあ、ここの窓のこういうふうに動くんですね、こう、距離計が。でもこれこういう風に動いたってそう変わんないんじゃないの。あ、角度が変わるからあれか、45度になった時にこう触れるか。なるほど、鏡じゃないんですね。だからあの、そうそう、マミヤ6なんかももう45度のこういうのは一定で、ここにガラスがこう、あれはこうストレートに出入りしてましたけど、同じようにこう、こういう風に出入りする。なんていうんですかね、円柱切ったようなガラス。距離計は、あれか、距離計だけゴソンって外れるわけじゃない。ここに止まってて、ここで押さえて、見えてきましたね、だんだんこう。プリーズ。こいつは嫌だなぁ。
これ取ってみますかね。下にシャッターのドラムが、あれかな、ミノルタ CL に近いのかな。こういう風にドラムに巻き取ってるのかな。ああ、接着剤が。これはプリズムを、これさっきのあれか、ラシャ紙。当線引き防止かな。あー、ヘリコイドの、こっから、光線が入っちゃうからあれか。ねえ、あの、シャッター幕の前にストーンって、ここから光が入っちゃっちゃう。斜めに。これは何なの？このでっかいネジって緩いね。何これ？これで何にも繋がってないぞ。うん？これは単に板止めてるだけだもん。ああ、この板外さないとダメか。あ、こう抜けるのか。下、あ、これ。
後ろへ抜けるのかな。またでっかいのもありますね。でも全然トルクが、これまた微妙に違うんだろうな。あ、太さが違う。これなんだろう、三脚ネジ。この三脚ネジか。三脚ネジ。抜けんのかな、こそっと。切りたくないな、これ。よし。ちょっとしょうがないですね、この毛糸を。モルトじゃないだけいいかしらないですけどね。切っちゃうよりはちょっとどいてもらって、で、あれ、後ろを抜けるんだと思うんだけどな。ってことは前からビスが入ってる可能性大。あー、もう十字になっちゃった。もう一息パラセルとこまで行きたかったんですが、ちょっとも、何これ、なんだこりゃ、またラシャ紙が出てきたぞ。ここに入ってました。なんでこんなのが今頃出てきたんだろう。あ、これで押さえてたのか。ちょいなんだけどな。ちょっとまあもう少し眺めて研究してみたいと思います。これ大丈夫かな。ギアが離れちゃったな。まあいいか。あ、それでこれに当たるわけだ。この妙な。ねえ、何の意味がある。こう抜ける。うわ、来た来たよ、蝶さん。うお、来たー。あったあった、シンクロか。来ました、来たかった。
調査、ん？あ、だからこの三脚はもう別にいいのか、取んなくても。あ、まあちょっとわかんないですけどね、二次共用してるかもしれない。さて、シンクロは、おいいとこまで来たのに。こうピュッてハンダ外しゃいいって感じじゃねえのか。まあまあ、ということは、あ、フィルムフランジバックの調整とかするってことかな。ちょっとまあ、ちょっと10時回っちゃいましたので、まあ、いよいよこうシャッター部品がボディから外れたというところで、ちょっとこのシンクロこれ切りたくないんで、ちょっと研究してみたいと思います。来週までに。はい。キエフというコンタクスというかキエフ。あれ回す。ちょっと十字もちょいもしたので、ちょっと勝手が、もう、シンプルなライカと複雑なコンタックスって、よくなんかね、本に書かれてましたけど、まあ、そこまで複雑でもないかなっていう気も、します。ちょっと、初めてなもんで勝手がよくわかんないですけど、まあ、もうちょっとですね、ちょっと時間があったら調べて、いろいろ来週までにやってみたいと思います。ということで、ちょっと10時回ってしまったので、今週はこれにて、はい。